おっすすー、ゆっくりマリサだぜ。こいついつもコンクレーブやってんなと、ゆっくり霊夢です。未だにキターニ役へを全く進めていない私に隙はなかったじゃないか。私が使いたいんだから早めに頼むぞ。頑張る。あ、もう試合始まってた。見事なすれ違い。そして早速死にかけた。アップへ。やはりチグリス、貴様とはこうして戦う運命のようだ。俺はこれへんもんもなんててみろやー。一体。そしてこの2対1。だがエンジンした。これで勝つる。もうマリサの弾はほとんど当たっとらんもよ。これチーム戦だから、自陣が勝てばよかろうだから。私が削って味方がとどめを刺す。これって素晴らしいことですよ。よって私が瀕死の敵を逃しても何も問題はない。いいね。初戦ではそれを他人任せという。あ、やば、まさかのやれてない。ほらちょっと止まって、動くと当たらないだろう。虚しくなり響く銃声。あと少し、ほんのあと少し。リローディング。おらおらおらこの弾幕の中底から出てこられるかな。ひひし、ナイスエイム。良い銃声だと褒めておこう。まあさっきのはある意味有言実行だな。本気でこうなるとは正直思わんかった。精進である。とりあえずだ、考えなしに突撃するのはやめてみよう。まあショットガン背負ってるわけでもないしな。あっそうだ、エネルギー取っと、おいなんでこんなところにいるんだよ。防軍回してんな。ぶっかいカラーリングといい、責任さんがここまで出張してきたのかと。今ストーカー武器3点セットで責任さんプレイとか思いついたが、よく考えたらマリサにそんなエイム力はなかったな。ドレッドならともかく、セッペアに関しては当てられる気がせんな。にしても本当にないよな、ストーカー武器たち。まあ弓は他が頭一つ抜けてるし、投石系は微妙に狙いがずれたりするからな。ドレッドスキーの私としてはできれば使ってあげたいがな。まあ一撃必殺の第9がいるからな。カッコモとか。まああの弱体化は妥当だったろうしな。あのおかげでリクエスト以外にも色々武器を使ってみようと思えたし、私としては良かったかもしれんな。一つの強武器に依存するのは良くないってことだな。武器を使うのでなく武器に使われて戦うってのは悲しいものだぜ。前にも言ったが、好きな武器で戦うことこそ天皇の戦ってな。キーリー。ちょっとやめて、そういうこと言われると巣に戻ってゴープン幕らしたくなっちゃう。というか今更だガルナローはどうしたんだ。私はてっきり次モルナロー関連の動画だと思ったんだが。いやー、私もそのつもりではあったよ、もちろん。ただ今はやる気の問題でコンクレの方をやりたいなと思ってな。心の声が漏れとるか。ほらさっきはよくもバカスカスのを当ててくれたな。なんでそんなに砂当てられるんだよ。横手そのエイム力、これはひどい難癖を見た。ほーらーお待ちなさい。これは相手も怖いわ。そんなにケツに出しながら逃げやがって、その尻私がもらい受ける。はい、ワンケツいただきました。なんだよ、その単位は。岩に一つの尻埋まってやつ。ちなみに男性フレームはカウントされません。微妙に下心を感じるあたりがなんとも。で、今敵が真横でリスポーンしてたが、それは良かったのか。先に弾回収が大事である。ほっとくと数字なくなるもんだからな。そっかー。ならこれで弾も体力も満タンだね。なんか久々だわこの感覚。この精神的にザシュッとくる感じ。だがしかし男マリサこの程度でへこたれはせん。弾も体力もエネルギーもマガジン容量も満タ。あれ、なんでマガジンに60発入ってるんですかね。もともとこの武器のマガジンは60発だろ。別におかしくはないだろ。いや、私この武器にマガジン容量が減る代わりにリコイルを軽減するってもっと指してるんだよ。なのにこれってのはいかがなものかとな。ああ、まあデメリットではないが、ジェキさんには少し申し訳ないぜ。で、一度リロードするとちゃんとマガジン容量は減ってるみたいだな。ってことはリスポーン時だけの現象か。いつからアルバブかはわからんが、そのうち治ることを期待しよう。そして今の点数は10対8。最初は負けてた気が下立ちのせいだったようだな。さすが私。負けてたの大体マリサのせいだけどな。はい、知ってました、すいません。で、今回の装備紹介はどうするんだ。ああそうだな、やっとこうか。まあこんなん。フレームはサリンさん、武器はプリズマテトラミスタチコー。ペドウだな。何かどれもあまり見かけないタイプの武器だな。実を言うと、今回の試合はこの武器たちでのテスト試合なのよね。だからあまりモッドとかも調整してこなかったんだが、十分に戦えてて私びっくり。この試合後は装備も見直して変わってるから、あまりここの武器について詳しいことは言えないぜ。申し訳ない。ただ一つ言えることは、瀕死の敵へのとどめにサリンさんの一番アビリティは非常に便利だってことだな。というのもこのアビリティ、ある程度の狙いが合っていれば発動し徐々にではあるが、合計で対象に約70ダメージも与えられる。ここで重要なのは、敵に徐々にダメージを与えるってことだ。ダメージを与えるなら他のアビリティみたいに即時に与えた方がいいんじゃないのか。いや、違うんだなこれが。それでは1分で楽々切り稼ぎできる。では1分の3秒ぶっちぎる。まず用意しますは何かしらのフルオートブスト25エネルギーと背負いの剣の。シールドを全て落としヘルスを半分ほど残しておく程度に下ごしらえされた剣のが最も美味しくいただけます。調理はとても簡単。まず美味しくなれと願いつつ塩コショウを食材に振りかけましょう。この時石の良いものは跳ね回って赤いものを求めに出回りますが、その時にはお手持ちのマシンタンを当てて逃げる尻向けてガーッと浴びせてやりましょう。するとなんということでしょう。3秒後にはそこには美味しそうなオロが。なお、調理中に同様の料理を狙うやからもいるのでよく周りに注意をして行いましょう。以上、3秒クッキングのお時間でした。なおこっちは1秒でクッキングされかけた模様。今のがジャストキッタクだったらやられてたんやなって。どこにでも死は転がっている。慢心ダメ絶対。まあ慢心しようとしなかろうと隙を見せればおしまいってゆえ。
どうした？見えちゃいけないもんでも見えたか？いやね、第9のね、ガーディオンだね。それ仲間のな、でも怖い。自分で使っていくらでも効いてるだろ？なんかね、自分で使ってるのとはなんかが違うの。何それ怖い。多分ドップラー効果とかそんなん。絶対違うだろ。というか気のせいだろ。まあそうとも言うよね。というか私たちがこんだけ無駄話してても、この人はこれ画面の内容わかるのかね？そりゃもうバッチリ。カッコ内で言葉全否定するのやめろ。まあ画面内容にはたまに触れてるし大丈夫大丈夫。一体何が大丈夫なのかと。それじゃあ次見かけた装備について話でもしよう。そうしよう。今聞こえてる銃声はスナイペトロンか。で今キルログに出たのが相原4番だな。じゃあスナイペトロンと相原について少し話そうか。ちょうど今4番がかすったところだしな。正直今のは死んだと思った。でスナイペトロンだが、こいつはそれなりにコンクレーブで見かける武器だな。ちなみに私は使ったことはない。まあ当たらんもんな。そんな武器も慣れ次第だとは思うが、私が砂をまともに使いこなすにはリアル2年単位かかりそうだな。自慢じゃないがパート1のオープニングの砂切り、あれ取るのに15点ぐらいかかったからな。それは本当に自慢にならんわ。確か砂のリクエストも一つってた気がするし、やらなきゃいかんなとは思ってます。前に言ってたユニッキル収入も入れやすいだろうしな。ユニ、あーうん、そうだねー。あっこれは完全に存在忘れてた顔ですわ。はいすいません、ルナロー捨てて忘れてました。ほんと、シュートか出してる場合じゃなかった。とりあえず今日からユニッキル練習な。はい、頑張りましゅ。じゃ次は何だってか、相原についてだったか。そうそう、あのフレームはほんとトリッキーだよな。まあこの子も私ほとんど使ったことないけど、何も考えずに話題選んだ結果がこれだよ。まあでもこれからユニッキルに使うだろうし、その時にどんな使い方しようかぐらいはね。コメントじゃ2番でリモコンプレイしようぜみたいなのがあったな。遠隔操作するとかロマンマシマシだな。やん。まああとはどんな武器を操作するかだな。うむ、それと私としては1番も使っていきたいんだよな。せっかく4つも効果があるんだし、それぞれの効果で切るってのも楽しそうである。どれだけコンクレーブで効果があるかはわからんかな。そりゃ確かにそうだが、いろいろ試してみる価値は十分ありそうだぜ。じゃそろそろいつものこの大事やっていきましょい。お前のせいでコンクレーブ始めちゃったじゃないか。おう、コンクレーブはいいぞ。これがコンクレおじさんですか。この動画はコンクレーブ仏教動画だということを忘れてはいけない。あれがもらい、かっこいい。デカーサイズ性が正しいから可愛いって言ってあるよ。私がオーフレーム内で可愛いと思うのはノバネジャーエンバートリバルニャンだけだよ。他は全て美しいはかっこいいである。もちろん理論は認める。女性型フレームの羅列の中にちゃっかりネジャが入ってるあたりもリサの闇を感じるわ。いやあれは実際可愛いし、しかもコンクレで強いとか、それ私のフレーム使用率通知にも塗り替えられちゃうわ。キル数はこれまで1位だったサリンさんの半分もないのにな。まあ最近はリナローの時とコンクレで本気出す時ぐらいしか使ってないけどな。理由難しくて大人で当てれない。最初のうちは飛んでる相手には当てられないだろうから、雑誌を狙うか他の敵を狙ってる敵を狙うのがいいかもしれん。あと一番大事なのは敵の弾に当たらないように動くこと。これは逃げながら戦えってわけじゃなく、当たらなければどうかいうことはない精神で強気に動けってことだぜ。基本ワンチャンを狙う武器だしな。天のサッカー、ルナーロー、天のファッキンサッカーの方がよく聞く。前回はリナローについていろいろ言ったし、コメントでもいろいろ言われてたが、実際やってみるとハンドボールの動きでバスケしてる感じなんだよな。まあその感覚はわからんでもない。というかみんなルナローやってるの？入ればいつも正座待機で悲しいんだが、まりさいつも待ち時間でスマホいじいじしてるもんな。その場で一点ぶっ飛ぶームできちゃうぐらいにはしたくないです。はい、上手くなれば楽しいからみんなもやろう。第9ワンショットツイキルとか入るで、難易度高いが互いに違うざまに第9ぶち当てて空中でガバーシストさせる 0.5 秒キルがかかっている。とまあいろいろとユニークキルのアイデアをもらったわけだが、皆さんさらっとめちゃくちゃハードル高いこと言いますね。と、お豆腐メンタルマリサには荷が重いようで、頑張ります。全力で頑張りますがあまり期待はしないでください。とのことです。最近普通回の感覚で 75% 以下で出てこなしているカップランク18。たまに使うタブアから毎回 50% 出るし、リザーバル重ねた経験で遅いよね。マリサと同じ経験をした人は意外と多いようだな。まあランクは関係ないとは思うかな。つまり、コンクレ動画が増えればいいわけだ。コンクレ動画作れない。コンクレ動画投稿者増えろ、マジ増えろ。とは言っても実際難しいとは思うがな。多分私はニコニコでコンクレ動画見かけたらマイリスして広告するよ、きっと。そのための広告チケット、そしてそのためのニコニコポイント。玉の支援広告は消えにくチケットの墓だよ。いや他の動画を広告してやれよ。で、ちょっと時間をしてるのでここからは一問一答形式で返していくぜ。裏方とツインブラ方でコンクレでやったことあります。裏方、ナイスクレムクンリスペクトである。デファート第9結構相性いいと思うよく使ってる。実際強い。ふわふわしてると意外と弾当たらないよな。発動スイッチは逆にしてほしいけどね。一番アビの切り替えについてのコメントだな。設定から逆にできるようになったはずだからお試しあれ。第9プライム来たら回るんでしょ。まあ回るよね。この速答である。変のはハムスター。ハム太郎さん、そういや霊夢ツイッターのアンケでコウシ君助けるやつで爆笑してたな。あれはみんなさついたかって面白かったわ。じゃコメント返しもここら辺で切り上げましょうかね。試合ももうクライマックスって感じだな。電車もいつの間にかだいぶ開いてたな。これはポイントで試合終了も十分あり得るな。コンクレーブにラストキルカメラなるものはないが、できれば最後に息切るしておきたい。ってリロードできてないやん。自分で近接振ってキャンセルしてたんだよな。あわあした飛行でとどめとか無理無理。
最後の最後でしょっぱい当たり、さすがマリサって感じだわ。うっせえ、これでも一生懸命なんじゃい。でもまあ試合結果は悪くないよね。まあ中の下といったところか。相変わらず廊下幅ネロくんですねー。といったところで、ご視聴ありがとうございました。視聴ありがとうだぜ。